있는 거고 짜요.フルーツ屋さんとかThank you. 恐れ入ります。前の方にお進みください。ご協力の方お願いします。前の方にお進みくだ이거 순서 이거間違って学生に話してしまう。言うとそうだ。ください。
ブロック置いたぞ。ご覧のように大勢の方で混み合っています。混雑による事故を防止するため警察官、係員が整理・誘導を行っています。混雑による事故防止に皆さんのご協力をお願いします。今から2軒目と。
Ladies and gentlemen, please keep on moving. Thank you very much. Please keep on moving. 移動してください。